見て、ほら。どう？君のために、僕のすべてを捧げるよ。さあ、一緒に僕を見て。その瞳に、僕以外を映さないで。飛び込みたい？飛び込みたい？今すぐ欲望の赴くままに、その鎖を断ち切りたい。君と僕を鮮やかに彩る夢のテーマパークの開園さあ、待ち時間ゼロの君専用アトラクションを乗りこなして次は幸せ折れ口は左側です。安らぎ、喜び、ぬくもりをご希望の方はお乗り換えです。The next session is 幸せ。The doors on the left side will open. Please change here for the 安らぎ line, the 喜び line, the ぬくもり line. 結婚してください。はい。